どうも、高井です。今日はですね、妻が、どっかに行っちゃいました。仕事かな、ヨガ教室かな、そんなことはさておき、今日はですね、妻がいない隙にいつも妻が使っている化粧品を自分の顔に塗ったらどれだけ分けることができるのか検証してみたいと思います。さてと、ちょっとなんかこういろいろあるんですよ。もうわけわかんないのがいっぱいあって、どうしていいのかちょっとわかんないんですけど、とりあえず、化粧のベースといったらやっぱこれじゃないですかね。多分ファンデーションだと思うんですよ。フェイスパウダーって書いてあるんで、ファンデーションぐらい俺でもわかるっすよ。こうやって、あ、わかんねえ。こうやって、何これ、やばい粉じゃないよ。やべ、なんか花粉症よりきつ、これ。あ、なんだ、いいの、こんな感じで。それから、なんすかこれ。ハイトリソン？なんかハイトリソンみたいなやつなんですけど。危ねえの持ってんな。朝って眠いじゃないですか。これ見て、あ、ハイトリソンだ、やべえって言って。目を覚ますものなんですよ。目覚ましハイトリソーです。それからなんすかね、これ。うん、え、つくし、つくし何に使うの、ちょっと塗ってみるか。おう、え、何これ、全然わかんない。あ、朝一でつくしを見て雑草魂を忘れないためのものなんですよ。いろんな職業あるじゃないですか。お兄さん、ちょっと今日とか、ちぎり、早よセメント持ってこい。いろんな職業にも写真忘れてからですっていう気持ちをよみがえらせる、よみがえりのコースでいる。それからこれなんすか、アイシャドウ、アイシャドウって何だろう。アイシャドウってことは目のあたりにあるんですか。こんな感じですか。波動になってるわけ、ただの体調悪い人みたいになってるんですけど、大丈夫ですかこれ。体調悪い人ですか、病気の人ですか。まあいっか、病気の会社で。次にこれなんすか、こう適当にこうやってして遊ぶんじゃないですかね。なんかもう最近老眼って見えないんですよね。アイライナー、アイライナー、おお、腕じゃん。明けましておめでとうございます。アイライナー、今回俺でも分かるっすよ。こうやって、こうこんな感じでやるんですかね。こうやべ、これ絶対ミスった。これこうやって、こうやったらアノニマスってやって遊ぶものなんじゃないですかね。朝から楽しいことしてんな、うちの妻。アノニマスペン。あともうなんかいろいろありすぎてもうよくわかんないんですけど、お、なんだこれ、また小型の DS ビータかな。
どうするんですかこれ。あ、シワ隠すんだ、多分こうやってシワ。隠れながら。これ大丈夫なの俺の顔。これ今宅配とか来たら絶対荷物置いててくんないよ。通報されますね。休憩。慣れないことは疲れるな。それからナチュラルチーク。チークってあれですか。なんか この辺赤くリンゴのほっぺみたいなやつ。どうすればいいんですか。こんな感じですか。こんな感じでちょっとこう可愛らしい感じに。これ合ってる？俺の化粧の仕方これ。合ってんのかな。かつて大学のゼミ室の女の子に化粧してもらったことあるんですよ。ゼミの旅行で沖縄行って罰ゲームでなんか俺化粧することになったんですよ。その化粧したままこんな感じになってローソンに来て会計の時店員収支下を向いたのか。あんまり恥ずかしくなかったんだ。酔っ払ってたから、ね、そっち系に目覚めたとかじゃないですよ。やべ妻帰ってきたもん。やばい、やばい。いやいや、違う。違うんだって、これ。誤解だって。違う。違うって。どうすか、結局。化けました？まあ、化け物になっちゃいましたね。